皆さんこんにちは、太郎です。本日は5月20日月曜日です。はい、ということで本日もね、田んぼにやってまいりました。そうね、そうです。はい、あぜ草刈り機ね、はい、今日も気を取って草刈りを行ってまいりますね。はい、まあそういうシーズンなんじゃないでしょうかね。まあね、ブロックごとに行ってまして、はい、ここ数日はねこの辺りの田んぼをねずっとやっておりますが、まあ雨の日除いてですね、はい、やっております。で今日も買っていこうというところなんですけど、一つね悩みができまして、またね、まあ例えばここほら、これね、これスライドまで買ったところですが、私がこのようにね、まあ、あぜ草刈り機もなんですけれども、ウイングも残差がねこうやって上に乗るんですよ、クズになった残差が。私今年ね除草剤を併用していこうと思ってたんですが、残差がカバーしてるんですよね。まあ、ちょっとずつ伸び始めて、このね切られた冷えかな、このようにちょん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 って出てきてますけれども、残差の隙間から。なんかな、まあ私がアゼ草刈り始めてね、このウィングモアでそれを始めた最初の場所もこのぐらいの残差、そしてこのぐらいの飛び出方なんですけど、エンジンかけます。いや悩ましいなと思って、エンジンかけません、燃料入れてなかった。そこをねどうしようか、またちょっと考えながらのね、はい、ちょっと作業になってくるかなということで、燃料を入れてからエンジンかけてまいります。はい、ということで間違えずにガソリンをちゃんと入れました。エンジンかけます。いや、なのでね、どうなんだろうな、また皆さんのねこの除草剤タイミングもね教えていただけると嬉しいです。ウイングも扱って除草剤かけるよって方ね、悩ましくて、本当最適効かせたいじゃないですか。でまたかつね、あぜを崩したくないので、まあ、今年はね家にあるザクサを使おうかなと思ってるんですけれども、例えばね私はラウンドアップ使ってるよとか、そういった方がいらっしゃったらね、ぜひね、あのなんていうかな、根っこまで行く系、なんだろう、あのコンパカレールとか、私の祖父がコンパカレールが好きなんですよね。めっちゃ枯れるのかな、あればっかり使ってる印象ですが。よいしょ、それではレッツゴー、イエイイエイイエイ、よしね、このように残差が乗っかるのでね、どうしたもんかな、悩んでおります。よし、順調順調、やっぱ春草はねなんてことない。でコメントでねちょいちょいね質問いただきます、ありがとうございます。あの同じような質問何件かいただいておりまして、すいませんね、ちょっと最近あんまり返せてないんですけれども、あのしっかり読んでおります。また時間を見つけてねまとめて、あの返せるだけ返そうと思っておりますので、はい、読んではいるんですけれども、なかなかねちょっと手がつけれておりません。でね、最近いただくコメントで多いのが、田植え前に草刈りしないのと、まあ、私のこのね伸び伸びのね田んぼを見てね、結構コメントいただきます、ありがとうございます。いやね、草刈りねしないわけじゃないんですよ。あのなんていうかな、田植え前に草刈り必要ないんですよ、我々のところ。っていうのもこちらね早期水稲でして、あの3月下旬にね田植えを行いますが、まあ、草刈り必要ないというわけでもないんですけれども、あのですねスケジュールで言いますと、まあ、1月後半から2月にかけてですね、あぜ焼きが行われます、野焼きですね。まあ、それでねあぜ全部焼くんですよ、ほとんどの田んぼね。まあ、だから田植えする頃ってねあまり草ないんですよ。はい、で私の家の場合、作
後半に田植えを始めて、まあ、ゴールデンウィーク頃まで、まあ、田植えしてますので、まあ、もちろんずっと田植えじゃないですよ、白かきしながらなので、まあ、その白かき田植え、白かき田植えとね、まあ、ゴールデンウィーク頃までしてるので、まあ、3月後半はね全然伸びてなかったアゼクサも、まあ、田植えが終わる頃にはこうなってる、そんな感じです。はい、もちろんね、田植え始めた頃はあのアゼ取り終わったばっかりというかね、あ、要はアゼ取りを2月中にするようなイメージですけれども、アゼもね、その土が見えてる状態なのでね、結構あんまり、なんだろうな、草刈りって感じは必要な感じはないんですよね。もちろん刈ろうと思えば刈れますけど、ある必要性を感じるほどまではないなと、まあ、春草が芽吹き始めたなぐらいの量です。まあ、なのでね、あんまり、ね、草刈ってないことに対して自分を正当化しようとすると言い訳がましいですけれども、まあ、そんな感じでね、田植え前は草刈りはしませんというような、ね、流れです。どうですか皆さん、田植え前草刈りされますかね。あの上手な方はね、田植え前に、まあ、あの別に草がないわけじゃないんですよ、背が低いだけで、あの除草剤をね、もう田植え前に終わらせる方もいらっしゃいますね、とか田植え直後とかね、まあ、田植え前の方が多いイメージかな、やっぱりかからないようにかな。あのやり方上手だなと思って見てますね。まあ、ただね、私白かきがね追いつかないので、白かき終わらずに田植え始めるのでね、ちょっといいなと思いながらも真似できてないような状況です。まあ、ほぼねこの田んぼに関しては我が家では 2,3 人で行いますので、なかなかね、まあ、あの除草剤を担いでね、あぜを歩き回れと祖母や祖父に言うわけにもいかず、田植えが始まるまでは、まあ、妻もね、田植えの時は田んぼに来てくれますが、それまではずっとハウスで作業しておりますので、で父と母もハウス、ね、ハウスにね、作物を植わってますのでね、離れられないというところで、私だけね、ハウスに入らず田んぼをしてる、そんな感じです。まあ、このね、なので皆さんが動画で感じるね、我が家、まあ、私太郎の田んぼ、まあ、我が家かな、のちぐはぐな感じはね、まあ、それから来ているというようなね、一見ね人員不足のように感じますけど、確かにね、まあ、シーズン中はねもうね人手が欲しいなと思ったりもしますが、いざねゴールデンウィークまで行って、まあ、田植えが終わるとね、田んぼに関してはね、ちょっとすっきりしますね、やっぱり田植えが終わると、あのすっきりというか、まあ、気持ち的に、あのね、田植えの頃はね、あんなにね、なんか気持ちが切羽詰まってますが、もう田植えしてる頃にね、こういう景色を見るとね、うわ、また食われたとか思うんですけれども、もう田植えが終わるとね、もう結構ね、もういいやみたいな感じにもね、実際になっちゃってます。はい、そんな感じかな。なのでね、まあ言い訳っぽいですが、まあ言い訳で、言い訳と認めたくはありませんが、まあそういう理由で草が伸びているというふうにね、まあご理解いただける方はですね、本当にもう受け取り方は人それぞれで、別にこんなね、インターネットの動画なんて受け取り方人それぞれで本当にいいと思うので、まあそれでもご了承のほどよろしくお願いします。いいですね、ほら見事でしょ、見事ね。田植えしてる頃はね、これを見るとね、すごくねイライラしますが、もう今はね、はい、あーぐらいで、もう何も思わないわけじゃないですけれども、あーやられたなーって感じで、もうねそんだけですね。でもイラつきますよね、こんなに食ったのにやったらもう潜ってて
潜ってて姿も見せないというね。でまた水が入ったら上に出てくるという都合のいい練習です。いや本当ね、タニシすごいなと思ったのが、あの近隣の地区でね、田んぼを、5反分かな6反分かな、まあ、購入されて、そこ全部ね盛り土されてね、まあ、何か建てるのかな、まあ、そういうね、そうしようとされてる方がいますが、この盛り土した田んぼ、例えば田んぼってほら水を流すためにこう徐々に下がるでしょ。なのでそれの盛り土してある田んぼ、土地はその5、6枚で田んぼが並んでるんですけれども、一番上のところを基準にどんどんね下の田んぼを持っていく。だから上の田んぼはちょっとしか、一番上はねちょっとしか持ってないんですけれども、あぜの高さぐらいかな。一番下のところはねもう1メーターぐらい盛られてるようなね、でもちろんね重機で踏みしめられているような感じなんですけれども、でこれ擁壁があって囲まれてるですね、そういったところですが、そこにね、そこもう1メーターぐらい、どこの土か多分山土かなんかだと思うんですけれども、この一番下、田んぼで言えば一番下のところの盛られてるところ、なので一番土が盛られてるところですね、そこにジャンボタニシの卵がありました。雨の日見たらね、で見てみると水たまりにねタニシがいました。あのね持ってきた土じゃないと思うんですよ。あれは持ってきた土にいたらねもっと全面的にいるし、かつねこの辺の田んぼと全然土の色が違ってましたので、もう茶色って感じの黄土色に近いようなね、多分どこか違うところのね田んぼ関係の土じゃないと思うんですよね。もう土の感じも全然違いましたので、だからそれから察するにね、水気があればタニシはあんなに鎮圧された重機ですよ、あの振動ローラーとかじゃない、あのロードローラーみたいなので踏んでたはずなので、そんなので踏みしめられたところを水分さえあれば1メーター以上下の田んぼから上に上がってくるんですよね。あ、びっくりして、うわと思って、なんであんなところにタニシの卵があるんだと思ってね、ちょっと見てみたらそうなってました。いやすごいなと思って、そりゃね中干し時期姿が見えなくてもまた水入れたらすぐ出てくるわけだとね、そういうことだなっていうのがねつくづくね分かる。もうねちょっと敵ながらあっぱれですね。そのどうやって潜るんでしょうね、あんな体で、ね、手があるわけでもない、口で掘るのかな、食べながら掘って踏んで出すのかな、意味わかりませんよね。あのボディでどうやって進むんだろうとね、本当にねただ謎が謎を呼ぶばかりでしたが、見事にこのようにね水がなくなると、このようにねなくなるとね姿が見えなくなるので、これがね水が入ったらまたうじゃうじゃ出てくるんですよね。困ったものです。
残っていて水気が入れば、ね、水気が入ればタニシはね、まあ、気温も関係ありますけど動き始めますので、もう土壌に石灰窒素混ぜ込んでおけば効くんじゃないかなとも思ったりもしましたね。まあいつまでそのね殺虫成分が生きてるかが分かりませんが、まあでも雨がトリガーでそれが溶け出すなら、雨がトリガーで動き出すね、まあ水分がトリガーで動き出すタネシにもね効果てきめんなんじゃないのかなとか思ったりね。まあ、ただね稲刈り後はねもうすぐきゅうりが始まりますのでね、でまたねそうなんですよね、年間でねゆっくりできるのでその1週間ぐらいしかないのでね、あちょっとそこはゆっくりしたいんですよね。そう稲刈りが終わるとね、そうなんですよね。伊藤ローンはねずっとね何かしらやり続けて、まあ駆除なりなんなりねしとけばまあ次の年は減るんでしょうけどね、ちょっと休憩したいですね頑張れよと言われたらもうそこまでですけれども、いいですね小足が効いてますねやっぱりね。こちらお隣さん、株間はどのぐらいだろう、21センチかな、坪50株ぐらいの設定かな。で私のところが37株ね、株間21センチぐらいかな多分、まあ、坪50から60だと思います。これ坪37、私の家株間30センチですね。うん、で小ヤシもちょっと多めなので養殖も濃いですね。効いてる効いてる、イモチ警報が出てますが、まあまだ大丈夫、うん大丈夫、警報じゃない、イモチ発生か初動なんていうのかな、それはもう出てるみたいでね、県内発生してるみたいですが、私の家のタブはまだ大丈夫だと思っております。見て回ってる感じね、分月もいいですね。まあなかなかね水ちょっと少なめの管理してたんでね、どうかなっていうのがあるんですけれども、まあもし水少なめになるのはしょうがないのでね、あとは頑張れお米、はいというところですね。宮崎市はね、宮崎県の一番海側で他の県とのアクセスも悪いですが、むしろ他県で行くには一番アクセスが悪いんじゃないのかな。都城市はすぐね、鹿児島でも熊本でもね、行けますしね。
動も多い。ああ。なんか勝手にね、都市機能を都の城に置いた方が便利なんじゃねえって思っ、あの素人だから思ってしまうようなねところです。農業も盛んでしてね、畜産も大規模、畜産が有名ですけど、畜産以外も全部大規模なイメージですね。あっちに行くと外車のトラクターがいっぱい動いてます。あのマッセー、ニューホー、ジョンデア、もうかっこいいね。もう言えばもう馴染みがなさすぎてね、逆におもちゃに見えてしまうようなね、あのラジコンみたいなね、本当あの外車のトラクターって本当ラジコンみたいな見た目してるじゃないですか。あのいい意味でですよ。あのごつくてタイヤでかいし、あのフェンダーが FRP の黒いフェンダーがバッてね前輪のところについてるようなね、あのかっこいいのがいっぱい動いてますね。もちろん国産車もでかいですし、やっぱこっちじゃなかなか見ないねトラクターたちがいっぱい見れますね。我々が住んでるところはやっぱりね、久保田で言えばあの SL とかね、ヤンマーで行けば YT の3シリーズとか、そこ辺かな。まあこの50、40、50馬力が中心かな。でかいの持ってるのは畜産農家って感じですね。汗が、もう私絶対仕事は長袖長ズボンで、草刈りに関してはマスクもつけてありますので、まあ暑いですね。いやー暑い、超暑い。だからといって昨日みたいな曇りの日はね、雨の日か、わざわざ濡れて仕事したくない、そういうアマちゃんなのでね、まあ、こうなっちゃいますよね。ということで今来たところを逆引き返して逆一周して終わりです。はい、もう少々お付き合いください。まあ、ただね、私もこれ何がいいか、まあ、動画撮ってることによってね、まあ、ちょっと集中はしてますよね、やっぱね。この時間は暑いですけど、やっぱ喋る内容考えてますし、ちょっとまあ気を張ってる状態かな。どうだろう、喋る内容考えてるのかな。頭に浮かんだ言葉をただ喋ってるだけかな。慣れましたけどね、最初はねこれ恥ずかしかったんですよ。なんかね、私が何言ってんだってね、自分ごときは何言ってんだと思ってましたが、まあ、ただね、まあ、ただ別にいつからかな、全然気にならなくなりましたね。まあ、ただ人に言われるとまだ恥ずかしいですけどね。あれ思うんですよね、いつもね、 YouTube ってスクランブル発信できないのかなと思って。例えばほら、私の場合、まあ、例えば宮崎市在住の人にはもう表示させない、表示できないようにする設定とかね、ないのかなと思ってね。たまにあるんですよね、あの知らない人から、お前 YouTube やってるやつだろみたいないや怖って思って、なんか YouTube してるから、そのちょっと色物扱いというかね、まあ考えすぎかもしれませんが、怖くないですか。あるんですよたまにね、まあ、YouTube やってるだろうって、名前なんて言うなみたいなね。なんでそんな初めてなのにそんな聞くんだよこの人みたいなね、苦笑
返して逃げますけど、あとは結構私言うのは、知らない人に聞かれたらね、いや知りません、人違いですって言いますね。はい、正直あれ怖くてですね、まあ、だからね、まあ、宮崎県まではしなくていいのかな、宮崎市。うん、結構ね、うん、私こうやってペラペラ喋ってますけど、そんなにね愛想いい人じゃないのでね、なんか、うん、愛想良くないので、愛想も人相も良くないかな、まあ、だからね、うん、ちょっとトラブル避けたいなっていうのと、あとほら自分家のね作業内容とかね、ほら自分がこんなこと言ってたとか、まあ、例えば何か買った時とかね、インプレッションみたいなね、スライドもあの時みたいな、そういうのを投稿しますけど、なんだろう、個人情報を筒抜けでね、結構家族も恥ずかしいみたいなので、特に地域の人が見れないような設定にしたいですね。どう、なんかないのかな、そのプライバシーのあれでね、保護的なのは。この多分私みたいに風景を写す人、風景写す人はもう今調べようと思えばすぐバレるのでね、わかるじゃないですか。だから結構ねリスキーっちゃリスキーなんですよね。もし知ってる方法あったら教えてください。できれば宮崎市、まあ、あとは近隣、日南はまあ遠いからいいか、まあ、宮崎市、あと国富町、新富町、西都市、うん、宮崎市とその周辺ね、そこだ、そこ辺にうつらなくできればね、すごくなんだろう、身動き取りやすいなと思ってね。もしなんかそういう設定あるよとかね、知ってたらどなたか教えてください。絶対 Google できると思うんですけどね、だってみんな Google アカウント持ってて住所とか登録するでしょ。でそのアカウントで見ている YouTube ではね、映らなくするっていうだけですので、でそれすればね、多分ね言われると思うんですよね。あら最近 YouTube してないのと、あ、やめたよって言えますからね。なんかないかな。まあそういうねスポット的なのが難しければ、まあ、例えば宮崎県ではね映らないようにするとかね。登録者が減ってしまうでしょうけれども、まあいいです。これはしょうがない。やっぱ慣れるかなって思ってたんですけど、やっぱ恥ずかしいものは恥ずかしいですね。うん、あとやっぱり、うん、ちょっとね、急に話しかけられたりすると怖いので。ないかな、まあ、もしね YouTube やってる方で見てくださってる方がいたら、まあ、そういったね経験もしあればね、またコメント等もいただけると嬉しいです。どうしてるんだろうな皆さん、いつも返事に困るんですよね。下に刺さってる、あー種が、なんかの種が刺さってる。
はね、だいぶね、そういう足に入る異物はね、この草刈りの残差ですね、それ抑えられるんですけど、ちょっとね、暑いんですよね、もう汗ダラダラです、今。行くともう福島は東北地方ですよね。いるのかな、どうなんだろう。福島ってもうかなり上のイメージですけどね。茨城まではなんかそこまで上ってイメージはないけど、福島までなると本当北の国ってイメージが私の中でありますが、まあ、ただ暖かいらしいですけどね。本当冬場のねハウスのキュウリ、値段は福島、高知、宮崎の生産量によるみたいな話を聞くのでね、意外と暖かいって聞きますもんね。となるとなんかな、宮城も暖かいのかな、どうなんだろう。ただね、福島といえばマートンさんですよね。 YouTube されてる方でちょっとしか知らないですけど、マートンさんの動画でちょっと全部見てるわけじゃないですが、ジャンボタニシで出たことあ ないですよね。まあ場所によるんでしょうけどね。ああ、海端だったらいいのかな。で、茨城県にもいるんで、福島県もゼロじゃないでしょうね。となると次は宮城か。宮城だったら、生成ファームさんが宮城だったかな。いるのかな。埼玉はいるみたいですよね、田んぼの神様さんね。埼玉、
田んぼの神様さんの動画だったかな、ちょっと違う方だったかな、うん、埼玉はいるんだってなんか思ったことがあるので、埼玉はいる、どうなんだろう、石川はいないのかな、林さん、石川いなさそうですね、あんなに雪降るから無理でしょうね、感覚的に、だって宮崎でも寒いところいないんだから、どうなんだろう、ちょっと分かりませんが、勝手にね、勝手に脳内生息マップをね作ってるところでありますが、いやー北限がねかなり北上してきましたね、ジャンボくんたち、いやーまあ南の国からね、南の国というほどね寒いですよ宮崎も、冬は暖かいとか言いながら寒いとか言いながらね、まあまあ上着はいります、もちろん雪は降らないですけど、雪かきとかだからしたことないんですよね、スタッドレスタイヤも履いたことないので、あのもう雪降ってる時はもう降ってるところには行きたくないですね、運転の仕方がわからない、一回ね行ったことあるんですけどね、スタッドレス履かずにね、履いたことないので、しかもそれそんな豪雪じゃなかったんですけどね、熊本県内でしたが、その時はスカイライン GTR 乗ってましたけれども、あれ4駆なのでね、まあ大丈夫だろうと思ってたら、車がねカーブで1回転しました、で雪がクッションになってねぶつからずに済んだんですけれども、ガードレールに、あ車はいませんでした、よかったです、いやー滑るんだなと思ってね、もうそこからねもう4駆だろうがなんだろうが、私4駆車ばっかり乗ってますが、もう信じないと思ってね、もう雪はね、まあ雪とはものすごい遠いところにいるんで運転する機会もないですけれども、はい、絶対に行かない棒と思っております、軽トラが一番いいのかな、きっと、どうなんだろう、軽トラのタイヤが、これがブリヂストンの軽トラ用のあのマットとサンド、マットスノーかな、M プラス S って書いてあるので、サンドかなスノーかな、どっちかな分かりませんが、ライトトラック、あーマッドプラススノーだ、これならいけるんだね、ほらマッドプラススノー、これならいけるのかもしれませんけど、まあ無理でしょうね、運転したことないので、まあ、チャレンジする暇もないんですけれども、なかなか冬場はハウスの中にいるので、はい、なんで雪の話になってんだ、あーそっか、雪がいれば試しがいないだろうか、そっかそっか、まあ、そんな感じでね、はい、まあ、この暑い中ちょっと風が吹いて今涼しくなってきましたが、草刈りを行ってまいりました。で皆さんの地域もね、もうものすごく暑いと思います、本当暑いと思います、はい、なので本当も休憩をねしっかりとって、水分もしっかりとって、もうね頑張らないと、仕事は頑張らない、そうね、草刈りしないといけないと思いますが、草刈りは1円にもなりませんので、はい、あもちろんね昨日のね動画でも草刈り好きだよとね、センターさんゴンベイさんね、はい、はい、ご意見いただいております、ありがとうございます、はい、もちろんね好きな方もいらっしゃると思いますがね、まあ、まあ私みたいにいやいややってる人はね逆にね、もうやりたくない休みたいでね、すぐ休憩するからいいでしょうけれども、いやいやの人はね、好きな人こそね熱中しだしてね、本当にねあの引き時をねちょっと熱中すると忘れちゃうかもしれないのでね、はい、気をつけましょう、あのくれぐれもね本当暑いと思いますので、体調だけにはどうか注意して、お互いに農作業頑張ってまいりましょう、ということで本日もご視聴ありがとうございました。本日の動画良かったよと思った方も、今日もウィングもいい仕事するねと思ってくださった方も、いずれにせよコメントと高評価とチャンネル登録をぜひよろしくお願いします。それではありがとうございました。失礼いたします。